つもご視聴いただきましてありがとうございます。今回は三島市にコスパ最強の和食屋さんがあるとのことで、夕方の開店時の飛び込みを狙って向かっております。そういえば何回か前の動画で沼津の干物屋さんを紹介したのを覚えてますか？食事とは関係ないのですが、商品棚やレジ横にやたらリアルな干物のぬいぐるみがあり、こういうのが好きな方もいるかなと思い話を聞いてみたら、伊東のマリンタウンにあるとの聞き、その時の映像がちょこっとだけあるので紹介したいと思います。というわけで伊東のマリンタウンへ行った時の映像です。中に入るとぬいぐるみが売ってるのではなくくじでした。と言っても必ず当たるので1100円で買うような感じですけどね。しかもこの干物のぬいぐるみ SNS でバズってるみたいですよ。最低でも4頭が出て3頭2頭と少しずつサイズアップし、特等はかなりの大きさのぬいぐるみとなってます。この建物に入る際にこのぬいぐるみを持った人に何名もすれ違ったため意外な人気商品のようですね。正直よく見ると気持ち悪いですけどね。では早速1100円払って私も挑戦。黄金の左手の実力を見せようと思ったらどうぞと言わんばかりに手に乗ってきたのでこれに決定。その結果はまさかの特等。一発で一番良いものを当ててしまいました。運が良いのは相変わらずのようです。リプレイ映像ですが特等の方から私の手に乗っかってきました。日頃の行いの良さが出ましたね。アジの干物の方が人気があるらしいのですが、アジはでかすぎてオオサンショウウオにしか見えなかったので私は金目鯛の干物を選択。嬉しさも多少ありますが、当たった時に鐘を鳴らされるは隠しきれないでかさのぬいぐるみをおっさんが持って歩いて注目を浴びるわでちょっと恥ずかしかったです。ちなみにアジの場合はこのタグがアジの開きくじとなってました。マリンタウン限定の開きくじに興味のある方はぜひ挑戦してみてください。というわけで竹千代のちょっとした自慢話でした。 See you って勝手に終わるなって感じですよね。そもそも始まってもなかったですね。すみません。気を取り直して今回行く三島の和食屋さんのコスパの良さには本当に驚いたため、しっかりと情報共有したいと思います。そしてそのお店の場所ですが、136号線で向かう場合は国道1号線に向かって北に進み、国道1号線を過ぎてイトーヨーカドーの先の信号を右折。右折後すぐの信号を再度右折した先の右側に今回の目的のお店があり、今説明した信号を右折した道路がこの通りとなり、今曲がってきた信号からお店までの距離は約100メートル弱なのですぐにわかると思います。そして今回紹介する個人的コスパ最強クラスのこちらのお店は三島市東本町にあります和食どころ次男坊さんです。営業時間は11時30分から14時と17時から21時で、定休日は日曜日と第2月曜日となっております。駐車場はお店の北側に赤いパイロンが置いてあるところの3台分となっており、駐車場はコンクリートで平面のためバイクでも止めやすいと思います。それでは早速行ってみましょう。お邪魔します。店内は和風の落ち着いた雰囲気となっており、客席はカウンターが7席と小上がりの4名用お座敷のテーブル席が3つの最大19名入店可能となっております。それではメニューを見てみましょう。夜メニューの定食にはご飯、味噌汁、漬物小鉢がついており、ご飯の大盛りが無料とのこと。そして定食は上から鶏の唐揚げ、ミックスフライ、天ぷら、お刺身、とんかつ、ヒレカツ、生姜焼きに焼き魚と煮魚があり、おかずのみの単品の場合は350円引きみたいです。続いてちょい盛り刺身か唐揚げ3個がついたセレクトメニューは上から辛刺し、天刺し、天辛、豚刺し、ヒレ辛、ヒレ刺し、生姜辛に生姜刺しがあります。続いては一品メニューです。枝豆にゆで落花生、冷ややっこに揚げ出し豆腐、餅の揚げ出しにメヒカリの唐揚げ、だし巻き卵に鶏手羽の唐揚げ、大根とごぼうの唐揚げに刺身の盛り合わせ、お茶漬けにおにぎりセットにご飯セットにご飯単品にうどんとそばがあります。続いてはドリンクメニューです。生ビールに瓶ビール、ノンアルコールビールにプレミアム柚子レモンサワーに種類豊富な梅酒にハイボールにウイスキー、ノンアル梅酒にサワーとソフトドリンクがあります。続いては焼酎で、焼酎はボトルキープも可能で芋をメインに本格焼酎が揃っており、価格は550円か500円。酎ハイは6種類あり、価格は一律500円となっております。また日本酒も静岡の地酒が多数あり、先ほどの本格焼酎もそうですが、それぞれの説明書きをしてくれてあるのは悩んでいる時の参考になってありがたいですね。そして壁にあるホワイトボードには本日のおすすめメニューと本日の焼き魚と煮魚の種類が書いてあります。またランチメニューもあったので軽く紹介しておきます。ランチもご飯大盛りは無料のようですね。ただし残すとご飯代が発生するようなので注意です。メニューは昼も夜も変わらないようですが、価格がランチの方が100円安いですね。また宴会コースやおつまみコースに飲み放題もあり、かなり良心的な価格に見えますね。卓上サービスはこんな感じ。醤油にソース、お塩に一味とからしです。
それでは注文も完了したので料理の到着をお利口さんにして待ちます。まずは大根とごぼうの唐揚げ550円です。もっと簡単なものが出てくると思ったらかなり本格的な料理に驚きです。さすが和食どころというだけありますね。そして大根の唐揚げに箸を入れてみたらびっくりするぐらい柔らかくとても食べやすそうです。続いてはごぼうの唐揚げです。ごぼう自体は結構太めなものを縦半分にカットして揚げてありますが、ちょうど良い柔らかさに味付けが良くとても美味しいです。大根はお出汁が染みたおでんのような味と箸で簡単に切れるほど柔らかい大根を揚げてあり、これもびっくりする美味しさでした。メインは夜メニューの天ぷら定食1400円です。先ほどメニューの時にも説明しましたが、定食にはご飯、味噌汁、漬物小鉢がつき、ご飯の大盛りも無料となってます。天ぷら定食1400円ってだけでも安いのに、天ぷらの種類も豊富で確かにコスパ最強なのも納得です。ちなみにこのご飯は普通の量です。大盛りにして残した場合はご飯代がかかるようなので注意ですね。そしてメインの天ぷらですが、まずはインパクト大の大きなエビです。サクサクの衣にプリプリ食感のエビは最強の組み合わせですよね。他にはイワシにズッキーニ、ごぼう、さつまいも、ししとう、ナス、レンコン、最後のこれは小エビの天ぷらとエビが2種類と嬉しいし、天ぷらの種類の多さにも驚きです。また天つゆでも美味しいのですが、先ほどの大根とごぼうの唐揚げについてはお塩でいただいても最高に美味しかったですよ。ちなみに卓上にもお塩はあります。そしてお味噌汁もお出汁が効いて美味しいし、書いてなかったような気がするのですが、デザートも美味しく、これで1400円は満足度も高いしかなりお得だと思います。続いてはホワイトボードにあった本日のおすすめの牛リブロース600円です。料理も美味しいし単品メニューの価格もリーズナブルなので、これを含めあと1品紹介したいと思います。まずはこの牛リブロースですが、火の通り方が絶妙で食感は若干強め、サラダやネギとの相性も良く最高のつまみになりそうです。またステーキソースも多いので、定食のご飯にのせたらちょっとしたステーキ丼の完成です。毎回あるかは分かりませんが、出会えたらラッキーかもしれませんね。続いてはだし巻き卵600円です。まず出てきた時の量の多さにびっくり。高いお店だったらこのワンカットで600円ぐらい取りそうなのに、メインの料理だけじゃなく単品メニューまでコスパがいいとは完全に隠れた名店といった感じです。しかも量が多いだけじゃなく美味しいってのがさらに嬉しいですよね。出来たてってこともあり驚くほどふわふわで、ほんのりと甘くお出汁の効いた美味しい味付けは最高のおつまみになること間違いなしです。もしご家族で食事に行くとか何名かでこちらに飲みに行くことがあれば、ぜひ注文してみてください。コスパの良さを体感できると思いますよ。ちなみに支払い方法は現金のみとなっておりますのでご注意ください。今回は三島市東本町にあります和食どころ次男坊さんにお邪魔させていただきました。落ち着いた空間の中でゆっくりと食事をするのもいいし、いろんな一品料理を注文して食事とともにお酒を楽しむのにも良いお店だと思います。もしあなたも美味しくてコスパ最高の食事を楽しみたいのであれば、こちらの次男坊さんに来店されてみてはいかがでしょうか。いつも最後までご視聴いただきましてありがとうございます。この動画が少しでも参考になったとか面白かったと思っていただけたのであれば、チャンネル登録やグッドボタンを押してもらえたりコメントなどいただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ごちそうさまでした。